どんな人生が待ってるかの始まりです。始まりですね。まあ予想がその都度レースごとに変わる場合もありますから、最後の決断をですねここで、まあお渡しするみたいなことですね。フリーの方は1回200円でですね、こうして最後の決断をお渡しするというこれで200円払えば、はい、この予想台をそちらからご覧になっていれば、まあ、縁日のですね屋台のように見えるかもしれませんが、どんな芸能人にもどんなスポーツ選手にも売れないものを売っているという大いなる大きな自負があります。これ例えば3連単5万円ついたとします。ものの3000円買うだけで150万ですから、帰りに一人に1台ずつ新車を目の当たりでプレゼントできる、そういう仕事なんです。1日12レース結婚式と告別式をですね、まあ、繰り返すような仕事でして、なかなかこのやっぱりですね心が消耗すると言いますかね、まあその部分の大変さはありまして、まあ競馬で儲けようと言ってるわけでもないんですがね、競馬に勝って自由になる、まあこんな醍醐味のあるですねやりがいのあるものはないですね。この負託を受けるわけですから。社会に放り出された引きこもりですね。でまあ行き着いたとこがフラフラっと競馬場でですね、で、まあ、毎日競馬場に来たいわけで、それならもういっそですね、研究も兼ねて予選になっちゃえば、戦いをその憂いなく続けられるんじゃないか、まあ、そういう思いから飛び込んだんですね。まあ、全てをその人の悲しみも喜びもその怒りだとかそんなものも全て許容してくれるような雰囲気あってですね、よかった。それでまあ救われたのかもしれませんですね。寺山修司がね、競馬は人生の比喩じゃない、本当文字通りに、まあ、今世の中でもしかして純粋でですよ、より真実に近いものといったら競馬しかないかもしれませんですね。何か見返りがあるわけでもないのに、馬は本当に下向きにですね、前の馬を追いかけて走ってね、そういう世の中にそんなに美しいより真実に近いものはないかもしれないじゃないですか、ね、ですからそういう、なかなか奥の深い、素晴らしいものだと思いますね。ダスコが涙橋ですけどね、これやっぱり雰囲気ありますでしょうからね。あれは旧東海道ですからね、そういう書いてでしょう。はあ、うちのこと詳しい、これ書いてます。涙橋の縁ですね。向こうが鈴ヶ森の形状ですからね、昔、だからここでだから立ち合い川なんですよ。でここから向こう行って処刑されちゃうという鈴ヶ森の形だから、ここはやっぱりだからもうそれはもうものすごい重みがあるですね。で涙なんですね。そうですね。で今やっぱりでも同じぐらいの人生の重みを持って、はい、競馬場行ったり来たりするわけですけどね、はい、で僕のこう心象風景で、一句読んだのがあってですね、はい、コップ酒川面に映す涙橋っていうのがあるんですけどね、これやっぱりもう俺はダメかもしれないと思いながらコップ酒を飲んでるとそのねゆらゆらとそのコップが川面に揺れているという、もうね読んだんですけど、それはもう数え切れないぐらい負けて悔しくて唇噛んで渡りましたよね。はい、本当のその、馬の力ですね。でこれで安定3連複的中レベルで4割を今日ですね目指しているというのは、さっきも言った山の頂ですよね。そういうことなんですね。はい、まあ、走った距離とペースはもう本当に競馬の決定づけるまあ重大な要素ですね。全てだと言っても過言じゃないと思いますよ。ここに数値を書くためと位置取りですねをここに塗り込むために
馬の名前はもうカットしてコピーしたものなんですよ。レースの優劣を全部でつけられる、一緒に走ったっていうのはまあ理屈なんですね、この全馬が。それで優劣つけちゃいますから、まあ、馬の名前は別に、でまあ別にあの血統とかそんな要素もあの取り入れてるわけじゃないですからね、まあ、馬の名前全然必要ないですね。馬場コンディションが早かったの遅かったというのはもう、大前提のその競馬の命みたいなもんですから、それをその前提に、このぐらいだろうという想定で入れてるんですけども、あの結果に合わせてねまた修正していくんですよ。そんな作業もあるんでね、結構ね大変なんですよね。やっぱ走った距離と実はペースで、負けたやつが実は勝ってたんだというところにあの行き着いたんですよね。でそれからそれをあの数式にコースごとに当てはめていくというね、その理論の構築がめっちゃ大変だったんですよ。お手伝い。そうですね、あの書いたりとか。ああ、データをね引き出したりねしてくれるんですよ。ああ、なるほど。結構文句言いながらねやってるんですよ。どっちが文句ですか？文句言う彼女が文句言いながら。文句言うんですか？もう王者闘争多いからやってられないわけだね。いろんなこと言うんですよ。実証して勝ち続けて。それで世間にどうだと、まあ、これがうまく生きてこれなかった引っこもりのですね、世の中に引きずり出されたような男の、ようやく生きた、証、証明なのかもしれないですから、そういう戦いですね。自己を見つめながらきっと頂きがあるという、まあ、これがねなかったらやっぱりそれはもう登れませんから、まあ、一つのコーナーですね、はい、半径は R、ですよね。それで、これよりですね、まあ、実際このままこうあの外立ちっぽいこのこういうに回る馬っていうのは、いないかもしれませんけども、まあでもあるのありますよ、まあ、ここを回った馬とですね、ここを通った馬ですね、一つのコーナーで、でここを仮に 10メートル外回ったとしますね、はい、馬ってねやっぱ間隔を空けて走りますから、はい、危険なんでね、はい、これもザラにあるんですよ、この10メートル外走るというのは。そうするとここが円だとしますと、ここの距離はですね、ここからここまでの距離は円周の2分の1ですよね。円周が 2πR なんで、この距離は2分の1なんですね。で、ここの半径は R プラス10ですから、これの 2πR ですね。これでここの距離が出ますから。これから赤からブルーを引きますと、まあ、どれだけたくさんの距離走ったか出ますから、円周率は 3.14 ですから、まあ、31メートル余分に走るようになっちゃうんですよ。で、それはもうですね、馬の着差で言えば、紛れもなく、大差ですから。こっちも10メートル、こっちも10メートル回ってですよ、1馬身や2馬身ぐらいで入ったら、もうとてつもなく強いってことです。こいつが実は勝ってたってことですよね。だから、ここを、で、あとペースがあるんですね。ハイペースはですね、前行ったやつが苦しいわけですよ、はい、で当然ながらスローはですね、後ろから追い上げたやつの方が苦しいわけですね、辛いわけですね。だからこれをさっき言った数式で換算して、実はどの馬が本当にそのレースで勝ってたのかっていうのを直すのが、さっきのデータなんですね、で、まあ、基本的にビデオを見てですね、皆さんにおすすめなのは10メートルで、10馬身ですから1メートルで1馬身と思ってもらえばいいんですね。だから馬がこう並んで走ったら、並んで平行に走ったらこっちが1馬身つらかったと思ってもらえばいいと思う。当然ながらこれで鼻面を合わせて2頭が入ったら外の方が勝ってるということですよ。1馬身が負けてるやつの方が実は勝ってたという、穴が生まれるのはみんなそうなんですよ。アクシデントで高配当になってるなんてまずないですね。だって毎日毎日何十万馬券とか、時には100万馬券も出ますでし
これも全部ですね、全部と言ってもいいですね、力の決着ですよ。でバチッと思い通りにはまった時にあそこでどうだみたいになっちゃうんですね。やっぱりね、もう思わずですね、まあ俺もやれるというその嬉しい思いと、まあ責任を果たせたお客さんに対するね、でしかもその後輩とでバチッといくとですね、それも至福の喜びですよね、あそこでね。僕の人生の完結という意味では競馬をさっき言った理論でですね克服して、まあ、それを世の中に、まあ、示したいって言ったらちょっとあれですけども、まあ、そういうことですね。だから、コンスタントに勝ち続けるという、もう理論のその証をね見せていきたいということです、証明したいというですね。まあ、馬券師なんていうとなんかですね、まあ、お金だけ目的で切った張ったの勝負をねしてるようなイメージがちょっと僕はそぐわないんですけども、本当にコンスタントに利益を上げていくという、それは競馬に勝ったという証ですけども、それを満天下に証明したい、それは僕の究極の残された人生の、完結目標ですね。馬立ち降りてね、家でデスクワークだけでそういう戦いをやってるとちょっと孤独じゃないですか。まあ来ればですね、まあもちろんその長い不安も いてくれてですね、まあ、共にその戦ってるというね、まあ、日々戦いますから、その喜怒哀楽を共有するわけですからね、一日さっきも言った12レース、これやっぱり無類のつか無常の喜びですから、予想屋のその文句を叩くっていうですね若者は出てこないんですね。まあ、公募したいとか今組合もですね、若い人が入らないと新陳代謝がなりませんからね、まあ、公募しようかといろんな案はあるんですけども、今のところそういう勇気のあるですね、万有かもしれませんけども、そういう若者が、ね、まあ、自分の若い頃を彷彿しますけどね、出てこないんですよ。来ればね、うわ本当ウェルカムですけどね、はい、現場のねやっぱり発信する魅力はあると思うんですね。これはやっぱりある意味普遍なんで、まあ、ネットで馬券を買ってても時間があるときにたまにその現場のライブのね、まあ、命ギリギリのですね、勝負に、まあ、身を投じてみたいみたいなこともきっともうあると思うんですね。ですからここはここでですね、技を修練して磨いていきたい、それはもう仲間みんな共通した姿勢ですね。